れ知ってた？日本の学校にチャイムが導入された理由、実は軍隊と関係があるんです。授業の始まりと終わりを知らせるためでしょって思いますよね。もちろんそれも一因。でも本当の理由はもっと深いんです。時は明治時代。日本は近代化の真っ最中。その中で重要視されたのが時間入試の精神でした。当時の日本政府は富国強兵をスローガンに規律ある国民を育てようとしていたんです。学校はその訓練の場。チャイムは軍隊のラッパにヒントを得たもので、集団行動と時間管理を子どもたちに叩き込むための手段でした。つまり学校教育は兵士を育てる延長線にあったんですね。さらに戦後になってもその仕組みはそのまま残され、今では当たり前のように全国で使われています。実は海外の学校にはチャイムがない国も多いんです。時間管理を自分の判断に任せる文化だから。あなたはどう思う？コメントで教えてね。この話が面白かったらチャンネル登録とコメントもよろしくお願いします。